Naoki's pronunciation lesson. Hello, welcome to Naoki's pronunciation lesson. Today we're going to look at this word. Z. Z. まあ、日本語風の発音で言うと Z。Z ですね。でもこの発音、アメリカ英語では Z でもないし、Z。でもないし、Z っていうのはイギリスの発音、アメリカの発音では Z、Z、まあ、母音は口を思いっきり横に引っ張る E の音だから Z、Z で、あとこの Z のこのシーンね、これは伸ばせるシーン、滑らかに伸ばせるシーンだから Z、Z、Z、 こういうふうに伸ばして発音できる、これがこの音の大事なポイント。これよく地に点々みたいな G っていう風に発音しちゃう人もいるんですけど、違いますよ。Z、Z という発音です。これがアルファベットの一番最後のアメリカ式の発音。Alright, that's it for today. I hope your pronunciation is getting better. Alright, またそれでお会いしましょう。See you next time. Bye bye. こんにちは。YouTube の僕のチャンネルをご覧になっている皆さん、ありがとうございます。見ていただきましてありがとうございます。今日ですね、新しい本出ましたので、ちょっと宣伝させてください。イギリス英語発音教本、研究者から出ました。これね、イギリス英語発音教本。特徴、日本一詳しいイギリス英語の発音解説。もう一生懸命作りました。そして、教えるのに役立つ日本人がどこ弱点があるか、そういうのをすっごい研究して書いたので教えるのにも役立ちます。そして今使えるイギリス英語の表現がたっぷり詰まっています。そしてここにあるみたいな顔の絵も使ってあります。だから読みやすくなっています。というわけでイギリス英語発音教本、ぜひ手に取ってご覧になってみてください。よろしくお願いします。バイバイ。